だな、それはいいです。はい。ありましたか。じゃあ行きましょう。はい、それではお時間になりましたので始めさせていただきます。皆さんこんにちは。こんにちは。ありがとうございます。はい、本日はあなたの街を支えたい災害時支援人材シェアリングネットワークというテーマでセッションを開催させていただきます。本日司会を務めさせていただきます、ワーレスキューの渋谷まりえと申します。どうぞよろしくお願いいたします。ワーレスキューという団体は2年前にチームワークという団体、そして助け合いジャパンという団体が提携して発足した団体です。まず自分自身の命を守り、そして自分の大切な人の命を守り、自分の住んでいる地域、そして自分の支援したい地域、関係したい地域、関係している地域の防災、そして発災時の支援を行う、そういった仲間を募集しているチームはレスキューというチームです。本日このセッションを行う目的として、関東大震災から100年目にあたる9月1日に新しいワーフレンズ、ワーレスキューフレンズですね、ワーレスキューフレンズという会員サービスを開始いたしましたので、そちらのメンバーを大募集しております。本日このセッションを聞いていただいて、あ、この仕組みは素晴らしいなとか、仲間になりたいなと思ったら、ぜひご参加いただいて、ジョインいただけますか。説明したいです。はい。この左下にですね、右下ですね、ごめんなさい。右下に PTICS とノートとございますので、PTICS からワーレスキューフレンズになれるサイトにすぐに飛べますので、あ、もうこのフロント聞いたら仲間になりたいですっていう方は、ぜひ、すでにPTICSをカチャッとしていただければ幸いです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。では、ワーレスキューの詳細につきましては、ワーレスキューの野村翔子さんより説明をお願いいたします。野村さん、お願いいたします。野村と申します。よろしくお願いします。私の方からワーレスキューの方の、全体の概要であるとか仕組みなどについて、ご説明したいと思います。ちょっと待ってくださいね。なかなか画角に入るのが大変なんで。大丈夫大丈夫。はい。それでですね、今、お見せしているのがワーレスキューの、個人と地域がどう連携しながら循環していったっていうような図をご説明したものです。で、全国のワーレスキューのメンバーをつなぎながら、まずは、情報の、支援者としてのこう人材養成というのを行って、あとワーケーションに行って災害が起きた時に各地いろんなコレクティブインパクトの方々と結びつきながら支援できる人材になろうというものです。書いてください。で、これが本当に目的なんですけれども、我々大それたことにというか、人々が安全と健康を確保し、災害時、災害関連死を抑止できる日本、そしてそういった地域っていうのを作っていきたいと思っていて、で、後から詳しい設立のお話が出てくると思うんですけれども、そういった人材を、養成するために、そういった人材になるためにはどうすればいいかということで、支援人材養成プログラム、フレッシュ、グリーン、フォレスト。これグリーンの色は森林防災という色で、その、進路を表すような色にしています。で、その3段階の人材養成プログラムを行いつつ、皆さんある程度、災害対策の知識と、それから姿勢、支援の姿勢というのを、身につけていただいて、連携した地域の方に防災ワーケーションに行って、いざ災害が来たときに全国を人材のシェアリングでネットワークしようというような感じに考えています。で、お願いします。ちょっと見づらいかもしれないんですけれども、上の方、今簡単にご説明した内容を、説明しています。で、個人では会員として、フレンズ、先ほど申し上げたワーレスキューフレンズとして、参加していただくと、会員向けのサービスという形で、その支援人材の養成プログラムが受講できる。で、企業団体の方々は、そういったところに対して研修とか、
そういったことで、社員の皆さんを入れていただく。で、地域の方々とは逆に防災ワーケーションの先、つまり住民さんと我々が、つながること、そういったきっかけを作っていただく。そういったことで、連携していただきつつ、いざ災害の時にはそちらに伺えるような環境を作っていただきたいと。で、一番下のところに、じゃあ具体的にどういうふうな支援の方法があるかっていうと、まずは一つリモートによる支援、それから現地の支援、そして自分の地域が被災した場合に被災した場合に備えて地域で活躍しておく、地域の活動というようなことがあるかと思います。で、それも、ワーケーションをしながら現地支援であるとかリモート支援、ある意味仕事をしながら続けられる、そういった形で息の長い、支援ができればいいかなというのが考えで進めているものです。で、次がですね、今9月1日からご用意している、フレッシュの講義の内容です。もう本当に一流の先生方に、お話しいただいているんですけれども、本当に災害対策の基礎言論という形で東京大学の目黒先生には全体の監修もお願いしています。それから、自治体の災害対策業務という形で沼田先生、そしてあと明星先生は JBOAT という、ボランティアの中間支援組織の事務局長をやっていらっしゃるんですけれども、明星先生にはそういったボランティアの視点からさまざまなスタイルと、それから支援をする姿勢とか、良い支援はどんなものなのか、そういった話もいただいています。で、その後私がちょろっと避難所と説明をするんですけれども、であとは神原先生から、多様な人々への配慮も含めたボーダレスな防災とは何か、それから災害関連死がなぜ起こるのかということで、アトミ学園女子大学の刈谷先生、そして、支援者になるためにもう災害直後の状況をイメージしながら、そういったところでどういった、活動ができるのかということをイメージするために、片岡克美先生の方からそういった講義をお願いしています。そして、国崎さんの方から次女のお話をいただき、都市防災という形でマンション防災であるとか、それからトイレの話なども含めて、先ほどの鍵谷先生からもう一度、お話をいただいています。そして最後に、南海トラフのお話、そして地域とどう連携するのか、地域に寄り添ってどういうことなのかということを具体的にお話しいただいたのが、名古屋大学の名誉教授福和先生の方からそういった講義を担当いただいています。それが、当初から考えてだんだん伸びてきまして、13時間30分のオンデマンドの講義になっています。ただこれを一気に見るのは大変ということで、30分以内ぐらいの講座、講座に分けつつ、それからワークブックの方も作って、皆さんの方理解を助けられるような形でご用意してますので、ぜひ、覗いてみていただいて、参加の方をご検討いただければと思ってます。で、その後そういうことをやった後に、11月の下旬には防災ワーケーションを南伊豆でやる予定にしております。もうこの写真の通り富士山は見えるわ、ただし、津波が来る心配もあるしというようなところで、地域の方々と一緒に、災害対応力を高めつつ交流協働して、それが持続できるような土台を作っていきたいというふうに考えています。で、フォレスト、こちらの方はチームワンの中では本当にいろんなリテラシーを持った方々がいらっしゃるので、そういった一人一人のリテラシーに合わせた、あるいは意識に合わせたスタイルっていうのを発見できるような研修を用意したいと思っていて、これは2025年にスタート予定でございます。はい、こんな感じで、支援人材の養成プログラムを用意しておりまして、そして、皆さんに来ていただければなというふうに思っているんです。で、画像の方がそろそろ切り替わったんですけれども、今回ですね、この防災国体自体も関東大震災から100年ということで、いろいろ
企画されている形なんですが、実は100年前にも、100年前の関東大震災にも学生とか企業などから、まあ、今でいうボランティア、そういった人たちの支援人材がいらっしゃいました。ただその100年後、私たちは新しいその支援人材のスタイルっていうのを目標にこのワイスキー作っていきたいというふうに考えています。でそのあたりの意義とか社会的な展望という形で全体回収を今回お願いしています。東京大学の根黒先生に、今回はちょっと名古屋にいます、名古屋じゃない、金沢の方にいらっしゃいますので、録画の方で お届けしたいと思っています。でなお皆様にはお願いがあります。録画の方はちょっとご遠慮ください。ただ写真の撮影は OK ですが、先生の講義資料の方は撮影ちょっとご遠慮いただきたいなと思っております。よろしくお願いします。じゃあ根黒先生からの貴重なキーノードトークよろしくお願いします。皆さんこんにちは。東京大学の根黒です。今日はどうしても欠席できない。ちょっと待ってくださいね。はい。つないで。音声をちょっと切り替えます。すみません。はい。この音声を切り替えておりますが、この根黒先生のスライドは撮影 NG なんですが、この後石川純也さんと島田由香さんが出てきてから撮影 OK なので、ぜひたくさんシェアをしていただければなと思います。ワイスキュー、皆さんこんにちは。東京大学の根黒です。今日はどうしても欠席できない学会が金沢でありまして、ビデオによるメッセージになりますことをお許しください。それでは話を始めさせていただきます。関東大震災から100年、今人材支援のスタイルが変わるというタイトルでお話をします。今年は1923年9月1日に発生した、相模トラフを震源とする M8 クラスの地震、大正関東地震ですね。これが引き起こした関東大震災、これからちょうど100年の年になります。この震災は今ここでまとめていますように、さまざまな構造物被害、それから延焼火災、これらによって10万5000人もの方がお亡くなりになったとか、それから流言飛行によって朝鮮半島の出身者を中心として1000人から数千人の方々が殺されてしまった、あるいは建物だけじゃなくって、地盤の災害もいっぱいあったとか、それから津波の災害で、200人から300人の方が亡くなったとか、その被害総額は当時の GDP の、4割を超えていたとか、あるいは、復旧復興については後藤新平の帝都復興計画とか復興院とか、こんな視点からの議論が多くなされています。また100年前と今と比べると市街地の拡大が非常に大きな範囲まで、多くの方が住むようになっていますので、その問題、それから100年前には存在していなかった、長周期の固有周期を持つ施設の問題、例えば高層ビル、長大橋、あるいは大きな直径の備蓄タンク、その中の油のスロッシングですね、こういったものが議論になるんですが、これらはどれもすべてもちろん非常に重要なことなんですけど、これだけの議論で十分でしょうか。これが今日の私のテーマです。で、いくつかのポイントを挙げておきます。物事を洞察する力。もうちょっと言い方変えると、隠れたメカニズムに対して十分な注意を払えるだろうか。それから物事を評価したり、議論したりする上では、空間的に大きな広がり、時間的に長い時間、これを測る長い物差しと、それからこれだけではなかなか一般の方が具体的なアクションとか取れないですから、アクションとその効果について、短めの物差し、つまり狭い空間と短い時間で議論する、
この日本の物差しが大切ですよということと、我が国における最近盛んに言われているコレクティブインパクトですとか、は、work from anywhere, anytime。こういったもの、あるいはワーレスキュー、今日の主題になってますけれども、こういったものの意味について語りたいと思います。私がお伝えしたい一つ大きなポイントは、先ほど申し上げたような個別の被害だけじゃなく、関東大震災は我が国の方向性に大きな影響を及ぼしたということです。明治地震があって、で、今日まで156年です。これを3で割ると52年になりますが、その最初の3分の1をちょっと過ぎた段階、これが関東大震災が起こった時間タイミングです。この頃は明治地震から先ほど今日中心とした、まあ、夕飯と言われるような反の代表が政治をする反発政治から、それじゃいかんのだ、これから政党政治だというような時代。それから第一次世界大戦があって、ヨーロッパで工業生産ができないことで、日本がその肩代わりをしたことで、非常に経済的には好況だった時代から、第一次世界大戦が終わって、それが戦後不況に。あるいは護憲運動、労働運動、女性参政権、被差別部落の問題などが盛んに議論される、民主活動が行われていた。市民の生活ではどうかというと、スペイン風邪。これが1918年から3年間にわたって39万人が亡くなるほど大流行しました。当時我が国の人口は5500万人で2400万人ぐらいが、まあ、感染したわけですね。それから西洋式の食住の普及、まあ、都市の文化、こういったものが形成される。いわゆる大正デモクラシーの時代だったわけです。国全体としては民主主義の方に向かうんだよっていう時代だった。そこで大震災が起こり、で、我が国の人を復旧復興しなきゃいけない。強いリーダーシップ、統率、こういったものが必要になりました。で、政府もこの被災で、事業者たちは、この災害がなかったと、同じように借金返せませんから、で、執行猶予期間、モラトリオム設置したり、あるいは震災手形を、発行したり、こういったことをしてあげたわけですね。これらは良かれと思ってやったわけですが、例えばこの震災手形は、27年には不良債権化し、これが金融恐慌を生んでしまう。それから、まあ、政治上としましてはですね、まあ、リーダーシップ、統率っていうようなことを言うと反発する人もいますので、1925年には治安維持法を作るし、今言ったように27年金融恐慌、30年には昭和恐慌、31年満州事変、32年 5.15、33年国連脱退、32年 2.26 事件、37年日中戦争、41年には太平洋戦争、そして45年には民間人も含めて300万人以上が亡くなる、第二次世界大戦の終戦ということになるわけです。これは関東大震災が起こってからわずか22年です。太平洋戦争が発生するまではもっともっと短いですね。神戸の地震から今までもう28年、9年、こういった時間なわけですけど、それもずっと短い時間の中で、デモクラシーだった私は、一気に全体主義に変わって、それで、第二次世界大戦の終了ということになるわけです。で、見ていただきますと、これをまとめたのがこれですが、見てください。今、私たちはここにいます。で、首都直下地震や南海トラフは、これから、数十年の範囲には起こるでしょう。それに対してどう対策を取るんだ。関東地震の再来はあと100年プラスぐらいは猶予があるだろう、あろうと思われているんですね。で、我が国、まあ他の国々もそうですけども、集積っていうのは何を意味するんだろう。そもそも人類の発展は共に作る競争、交易、こういったもので、発展してきたわけですね。これを単純に言うと、対面式あたりの食べ物の収穫高を高める。これによって子供が生まれても飢え死にしなくて済む。言うと、どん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 人口が増えますから、これはそのグループにとってはパワーですね。ところがある一定以上増えちゃうと、今度はこれが反転します。例えば災害に対しては、同じ面積の災害を上からポンと置いたときに、その下に、あるいはその影響を受ける範囲内に、
暴露するって言いますけど、存在する人間の数だとか、機能とか財産、これが増えちゃいますから、被害は拡大しますね。それから、疫病、伝染病っていうのは、最初の段階は家族として、これは離れて生活するから難しいですけど、その家族の単位がもっとスパースにですね、低い密度で存在していれば伝わらなくて済むわけです。ところが人口密度が高くなると、どんどん伝染し、ある一定レベル以上の密度のところまでは伝わっていってしまう。こういうことですから、まあ災害とか疫病に対しては非常に脆弱性が高くなる。それから、ある以上に集積すると、実は人間、人材としては非効率性が生まれるんですよ。これは後ほどお話しします。それから世界史の中で我が国の首都圏ほど様々な災害がある場所にこれだけの人口と富を集積させた、こんな歴史はないってことを我々は自覚すべきです。これ日本の人口分布です。人口の変化ですね。江戸幕府ができた時は大体どれくらいかというと1230万人くらいです。それで1700年ぐらいには3000万まで増えて、その後はほぼ一定で明治維新を迎えます。3300万人ぐらいですね。その後急激に人口が増えて、2008年とか2010年ぐらいにピークを迎え、今ほぼ対照系で人口が減っていると、こんな状況です。で、そういった中で首都圏の人口などはどう変わったのかというのをちょっと見てみると、幕末江戸の人口というのは120万から130万ぐらい、この中で55万60万ぐらいの武士が明治維新でそれぞれの国元に帰りますから、東京の人口約70万人ぐらいから始まります。明治6年に全国的な人口を調査をした時の人口で79万人、8万人、これが東京都、まあ当時東京区ですが、この人口です。で、神奈川が49万、埼玉が43万、千葉が102万で、これらのエリアの人口、日本全体に占める割は 8% でした。それが関東大震災の時は 14%、 今は約3割ぐらいになっているということですね。で、この図をちょっと見ていただきたいんですが、左下、これは室井武村による木造建物の全潰れ率から評価した震度分布です。で、そういう震度分布に対して、当時どこら辺に人がいたのかっていうと、それが右上の赤い四角の中です。右上の赤い四角の中の黄色い場所に多くの人がいたんですけど、今はどこまで広がっているかっていうと、その周辺の赤いエリアが全体なんですね。人口の分布が著しく増えているということがわかります。それから首都圏は世界のどんな都市よりも公共インフラ、公共の特に鉄道インフラが充実しています。で、充実しているだけじゃなくてですね、それが諸外国ではありえないぐらい高い時間密度で、正確な運用がなされています。ですから多くの人は遠くから通勤できるんですね。で、通勤できちゃうがために今度は帰宅困難者が生まれる。まあ、こういう状況です。で、明治1867、68年に維新が、明治維新があって、それから30年ぐらいで世界のトップに、追いつくんですけど、これはもう世界的な奇跡なんですが、なぜこんなことができたのかっていうのをちょっとお話しします。これは江戸幕府時代に地方で人材をきちんと作ってた。その作ってた人材を東京に一気に集めるんですが、なぜ地方で人材を作ることができたか。この最大のポイントは、参勤交代です。これについては今日は時間の制約から説明できませんが、もし興味のある方は私の本などを読んでみてください。で、ここでは何を言いたいかってことなんですけど、地方で育てられていた非常に優秀な人たちを東京に集めて、で、東京の人口は明治維新の時、70万人ですからね。それから集めるわけです。それでそういう人たちを雇われ外国人に学ばせ、留学させ、帰ってくれば立場をつけて、さあ頑張れ。その結果として、奇跡の発展を遂げる。1900年前後でいろんな業績を上げた人たちを調べてみると、江戸の人っていうのはほぼゼロです。ほとんどの人が地方の出身の方です。ここに掲げたのもその事例です。各学会の会長などを調べても、ほとんどが地方から来た人です。で、それは地方の優秀な人たちを、能力の高い人たちを
首都圏に集めた。で、一方で単純労働力も必要なので、能力の高い人たちだけではなく、東京に集めた。ことによって、平均値はそれほど大きくならないんだ、変化はしないんだけど、あるレベル以上の優秀な人たちの総圧は全く変わったというのが首都圏の様子です。で、そうやって、東京を発展させたわけですけれども、ちょうど今から78年前、第二次世界大戦で負けた。で、この後じゃあどんなことが起こるかっていうのをちょっとお話をすると、第二次世界大戦に負けるその前、まあ10年、5年ぐらいは、我が国は全ての能力を戦争に注ぐ国家総動員だったわけですね。ですから、国土保全なんかできませんでした。そういう中で、終戦して毎年のように台風が、まあ、コンスタントにやってくるわけですけど、それらで1000人、2000人っていうような人たちが亡くなるっていう状況をずっと続けたわけです。ですから、終戦から15年ぐらい、毎年毎年2400人ぐらいの方が、天災害で亡くなっています。その後の30年、これは300人ぐらいになります。さらにその後の30年、これは1050人になりますが、これは1995年の阪神淡路大震災、2011年の東日本大震災、これがそれぞれ30年で900人の平均的に死者数を上げることに貢献してますから、これを除くと、まあ、150人ぐらいになるところです。で、さて、この図の赤い場所ですね、これは何を表しているかというと、いわゆる高度経済成長期です。1955年から73年までの19年間、平均経済成長率 10% です。これは毎年 1.1×1.1×1.1 って19回かけるわけですから、これは6倍、7倍っていうような経済規模が発達するということを表しております。で、まあ、世銀とかアメリカとかいろんな都市から支援を受けながら発展するんですが、この間に我が国はインフラ整備を一生懸命します。この図は上の方が河川、下の方は砂防ですけども、こういったことを充実させることによって、被害はどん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 減っていくわけですね。で、それが先ほどお見せした結果に表れているわけです。しかし、ある時期にまとめてインフラを作ったということは、そのまとめて作ったものはまとめて老朽化するわけですね。今これが大きな問題です。例えば、日本中の橋梁、橋ですね。これを見ますというと、先ほどと同じように、高度経済成長期に大量に作ってます。で、その内訳を見てみると、左の方を見てください。市町村の管理のものが非常に多いということは、国、都道府県、市町村で最も財政的に厳しい市町村ですから、この維持管理は非常に難しいということがわかります。さあ、ここまでお話を聞いていただいた皆さんが予想されることは何か。首都直下地震、南海トラフ、これらの被害は、長期的には、土木学会2018年に弾いてますが、首都直下地震で直接、間接表すと20年間で855兆円、南海トラフでは1541兆円、これらの額は、国の存続さえも難しいというような意味で、国難災害と言われるような状況です。これらの災害に対して、今の我々の状況というのは、貧乏になっていく中での総力戦なんだよ。ですから、事前から事後のどのタイミングで人物のお金を使うのか、三感覚の連携、当たり前、これに対して、金融、マスコミの連携が必要です。なぜなら、自助、共助、公助の防災の担い手の中で、我が国の防災は、国、都道府県、市町村が公のお金を使って、彼らが実施する公助防災が、まあ、主導だったんですね。ところが、これからはそれが無理なんです。少子高齢、人口減少、財政的な制約からです。だとすると、今までその公助の占めている割合を維持することができないんだったらば、そのレベルは誰が担うのかといえば、これは自助と共助しかないわけです。で、その自助や共助の担い手は、個人、法人ですね。従来、彼らの良き心、良心とか、道徳心とか、そういうものに訴えてたわけですけども、これは限界です。これからは、ちゃんと、ビジネスになる、仕事になる、儲けになる、これが必要なんですね。で、これを実施する上で、じゃあ何が大切かという話をすると、意識の改革です。課題があって、それを議論するときに難しいとかできないなんて言ってもらっちゃ困るし、やりたくない理由だとか、できない理由だとか、
そんなことをいくら言ってもしょうがないわけですね。前例がないなんてことも理由になりません。作ればいいんだから。重要なことはどうやったら実現するかということを考えるべきで、そこで私は2つのキーワードを掲げています。1つは、コストからバリューへ。今までは行政も民間も防災対策をコストと見なしていました。だから1回やれば終わり、継続性が生まれない。防災対策はやってはみたけど、価値は災害が起こらないとわからないって言ってるわけです。一方、時間的にも空間的にも非常に限定的な現象である災害時にしか役立たない。こういったものに投資することは難しいですね。ですから、これからの災害対策っていうのは、定義の生活の質、これを高めることが主目的で、それらがそのまま災害時にも有効活用できるんだ。定時、有事を分けない、フェーズフリー防災。これが大切だということです。で、そういうことが実現できれば、フェーズフリーで、バリュー型の対策が実施できれば、これはですね、もう継続性も生まれるし、その災害があるなしに関わらず、それを実施している組織や地域や個人にバリュー、価値がどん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 流れるというようなことが実現できますから、こういうものを施行すべきだということです。で、そこで私は、これまで20年以上にわたって、防災ビジネスの創造と育成に関する研究会を実施したり、で、その中で、うちの教え子なんかと一緒に、例えば DBGA 日本政策投資銀行の、防災格付け、BCM 格付け、こういった新しいビジネスを支援したり、それからフェーズフリービジネス、それから、災害対策トレーニングセンターなどを作っておりますので、それらも皆さん、ぜひ、後で見ていただけるとありがたいです。じゃあ、その集積についてちょっとお話しますね。日本全体で47都道府県ありますけど、この47都道府県の高校生が今どういった実力分布にあるのかということをちょっと考えてみます。文部科学省のデータを用いています。今、データ入手の関係から国公立大学を対象としてますが、日本全体では65以上の偏差値の大学に行ってる、まあ、入試に合格していってる子が 12.9% です。55から65が 31% 以下、ここに示したような比率になっています。で、その国公立大学に入った子どもたちを対象として、どこの都道府県の子はどれぐらいのレベルの学校に行ってるのかっていうのを見ますと、こんな状況になるんですね。1位は東京 84%、2位が神奈川 80%、で、以下 70% 台に落ち、で、ずっと、この比率の値で、想定にかけたのが、この、であります。で、この中で、例えば、薩長土肥、明治直後ですね、きらもちのごと人材を輩出した県が今どういう状況になっているかというと、かなり下位の方に固まっているというような状況からも、地方から中央に人材が流出しているという状況は明らかなんですね。で、こういう状況、なんで、例えば首都圏に人口が集まるんだ、機能が集まるんだ、人材が集まるんだ。この理由をお尋ねすると、多くの人は効率がいいからじゃないかとおっしゃいますけど、実はこれは、近視眼的な評価と私は思います。冒頭でも申し上げましたけど、我々は物事を議論するときには、時間、空間、大きな、長いスケールで、かかる長い物差しと、短い物差しが必要なんだけど、これは短い物差しでの議論じゃありませんかってことです。我が国は天然資源が乏しいですから、我が国が生産できる最大の資源は人材です。その人材を有効活用することが我が国にとって重要だということを否定する人はいないと思うんですね。ところが、首都圏にはそういう人材を極端に集めちゃってるがために、この図で言うと赤いところに極端に優秀な人たちがいらっしゃる。そうすると、その次に優秀な人たちが、本来その方々が持ってらっしゃる能力を十分に活用することをできないとか、しないというか、しにくいような状況を作っているということです。で、この人たちが他の地域に再分配されれば、もっともっと能力を発揮していただけることができると私は思うわけなんですね。ですから、最も大切な資源である人材を、有効活用しない状況を生んでいるのではないでしょうか、ということ。なわけです。この問題は非常に大きいと私自身は思っております。これが地盤沈下の最大の原因であるし、
これをもう一遍ですね、地方に戻していくということが我が国の今後にとっては非常に重要なんだけど、じゃあこれをどんなふうにして解決していくのかということになると、一つは大きな外圧として国難級の災害、疫病、これに対しては今のままでは対応できないんですよ。例えば東日本大震災の後の復旧復興、最も被災度が高かった岩手、宮城、福島の土木工事、全国の市場に占める割合は、実は2010年の時点では 6% だったんですよ。20兆の中で 6%。それが残り 94% の地域から支援に入ってくれて、最大 16%、まず1割プラスになったんですね。これで10年間で、ほぼなんとか目処が立った。放射能の問題で立ち入ることのできない島の地域を除いてってことですね。じゃあ南海トラフが起こるとどういう状況かっていうと、今言った岩手、宮城、皆さんこんにちは。東京大学の目黒です。あれ、めちゃくちゃ今日はどうしても欠席できない学会が金沢でありまして。すいません。ビデオによるメッセージになりますことをお許しください。それでは話を始めさせていただきます。関東大震災から100年。今、人材支援のスタイルが変わるというタイトルでお話をします。今年は1923年9月1日に、発生した、インパクトがちっちゃい。というふうに、よろしく。今日のこの後の、イベントをより戻っちゃった、また皆さんこんにちは。最後の方だけちょっと待ってくださいね。ちょっとこれをここだけ、はい、ご理解いただいたり、あるいはそういう視点で見ていただいたりすると、今日のこの後のイベントをより効果的にご利用いただけるのではないかというふうに私は思う次第です。これぐらいで私の発表は終わらせていただきます。本当の最後です。よろしくお願いいたします。どうもありがとうございます。でゆかさん、はい、それでは石川純也さんと島田ゆかさんの今の感想だったりとかトークセッションに入ります。お願いします。はい、どうもすいません、何度も何度も何回も言ってた。ね、根川先生もお忙しい中、今日金沢にいらっしゃるんですけど、事前に昨日から、うん、ビデオを撮っていただいたんですが、うん、ね、なんか濃い内容じゃなかったですか？いや、すごかったですね。皆さん聞いててどうでしたか？勉強になったなと思う人どのぐらいいらっしゃいますか？おー、素晴らしい。本当に、参勤交代の話って何回か伺ってるんですけど、ね、やっぱり改めて本を読みたいなと思いましたし、あとなんかやっぱりなんだろう、これまでのことが、これから生きるんだなっていう、すごい未来を感じたので、はい、とってもですね、ワクワクしてます。なんかね、参勤交代は、まあ、昔からこうあって、こう田舎から東京に来て、で、ある一定期間にいて帰って、っていう地方の人が東京でこうみんなと学ぶ機会だったじゃないですか。でもね、それに加えて僕はやっぱりこれからワーケーションも両方やらなきゃいけないと思うんですよ。そうですね。そうです。それをやってるのが今ゆかさん。ちょっとそれとワーレスキューに関しての関係のところをちょっとお話しいただけますか？ありがとうございます。ちょっと皆さんにも聞いていきたいんですけれども、ワーケーションって言葉聞いたことある人、
どのぐらいいらっしゃいますか。ありがとうございます。じゃあ本当のワーケーションってどういうものかって知ってる人いらっしゃいますか。お二人いますね。はい、あの多分ですね、場所を変えて仕事をするということがワーケーションなのではなくて、ワークとバケーションの造語なんですけれども、ワークが先に来るから、まあ、働くとか、あくまでも働き方ではありますが、バケーションって名詞形ですよね。ベイケートっていう動詞の名詞形です。で皆さん、バケーションって聞くと、休暇とか休みとか遊びとかリラックスよかって思っちゃうんですけど、それを超えた意味がありまして、ベイケートって空になるとか空にするっていう意味なんですね。なので、本当のワーケーションっていうのは、単に場所を変えるんじゃなくて、変えてもいいし、変えなくてもいいし、実は。うん、何か新しいものを見る、聞く、感じる、そんな働き方をすることで、自分の頭の中とか胸の中、いつもいっぱいじゃないですか、皆さん。大体未来のこと心配したり感じて、それから過去に起こったこと後悔して、今ここにいる、ものすごい没頭する、没入するっていう体験がほとんどないんだと思うんですね。私が提唱しているワーケーションっていうのは、この真のワーケーションっていって、本来私たちが持っている没入できる力、いい意味で無心になって、空になって、本質と向き合える力、こんなのものをですね、上げていく、これが本当のワーケーションなんです。で2016年に、そういった働き方を、まあ、以前に言いましたユニリーバという会社で制度として作りました。それがですね、ここにありますワークと書いてる、仕組みです。Work from anywhere, anytime。これ、目黒先生も言ってくださってすっごく嬉しかったんですけれども、うん、まあ、どこで働いてもいいですよ。まあ、時間もいつ働いてもいいですよっていう、そういうのを人事制度にしました。でそのことがですね、全く予想してなかったんですけど、発表されたときにものすごい反響反応をいただいて、であやっぱりみんな、なんか朝9時に会社に行って、まあ、5時半とか6時まで働いて、で行き帰りは、ね、さっきの話にもありましたけど、もう東京に基本的に集中しちゃってるから、ものすごい通勤の満員列車に乗って来る、帰るってやってますかね。言葉を選ばず表現します、よろしくください。私はあれに乗ってる人がアホだと思ってて。あんな嫌な思い、あんな不快な体験を我慢して無理して続けていきながら、会社というところに着いたら、はい、生産性上げて、はい、いい仕事して、で、頑張ってやって帰るときにまた疲れる、あの満員電車で。これをですね、朝晩繰り返して生きていくのって、ちょっとどうなんだろうという、そんな強い思いがあったので、もう本当にどこで働いてもいいですっていう。こういうことをやりたかったんです。これがワーの元手でして、で、これ発表したときに来た反応からですね、あ、みんなやっぱりおかしいと思ってるじゃんと。だったらみんなでこの状況を変えていこうよということで、チームワーというコミュニティを作りました。それが2017年の1月1日になります。で、今もう7年経ちまして、ずっとですね、毎月1回セッションを続けてきているんですね。で、この動きの中で、まずはその純也さんとの、連携、そしてもちろん、このチームワーのですね、運営、ここをですね、コアメンバーがずっと一緒にやってくれています。私たち自身がいろんなところに行きながら、いろんな働き方をしようということで、地域に赴いていって、で、行った先で私たちの仕事の効率が上がることはもちろんのこと。このあたりのこともね、もし質問あったら後でいくらでもお話できますので、ワーケーションは効率が上がります。で、脳の動きが活性するから。ですから、業績も上がります。このデータも、今年ですね、まあ、500社のリサーチですけれども、取ってますので、島田由香、ウェルビーイング、アステリアとかって調べてくれると、そのデータも出てきます。まあ、そんなことを続けていきながら、ある時、いろんなお話をですね、純也さんとしてるときに気づかせてもらったんですね。ワーケーションと防災、または災害対策っていうのはものすごく親和性が高いんだと。なぜなら、私たちいろんなところに行くんですが、いろんなところに行くといってもですね、やっぱりリピートしていくところがだんだん出てくるんですね。そうするとですね、そこの地元のおじちゃんとかおばちゃんとか、おじいちゃんとかおばあちゃんとか、もちろん若手の方もいらっしゃいます。仲良くなります。それから、その土地のことを少し知れるようになってくると、例えばなんですけど、そこで大雨がとかニュースが来たり、台風で大変でとか、あるいは水害、地震っていうニュースを聞くと、
もうですね、耳がそっちに行くんですよね。あそこでこんなことが起きてる、大丈夫かなおばあちゃんとか、なんかできないかなって、要は私たちの中に新しいですね、意識を向ける地域というのがワーケーションすることでどんどんと増えていってるわけなんですね。で、あ、このことってとっても防災、災害対策に活用できるなと。なぜなら、なんだろう、拡張家族が全国に増えているような感じなので、残念ながら何かが起こってしまった地域は被災地という状況になってしまいますけれども、あえて外側にいる私たちが連携しながら、その時外側からできることをする。もちろんですね、いの一番に現地に駆けつけるすごい勇敢優秀な仲間たちもいるんですけれども、全員がいけるわけではない。でも自分たちがいるところでできることあるよねと、こんなような形で持っているスキルとか経験を、余すとこなく使っていったらどうなんだろう、これをネットワークしていったらどうなんだろう、ここからワーレスキューというチームが立ち上がったんですね。このワーレスキューとジュニアさんがやってらっしゃる助け合いジャパンさん、ここが今回がっつりくっついて作られたのが、このワーレスキューというもの仕組みになっていきます。新しい仕組みではですね、後でもうちょっと詳しいご説明あると思うんですけれども、ただただ、じゃあ、チームに入るよ、ネットワークに入るよ、この活動に参加するよってだけじゃなくて、平時から有事に何があった時に、知っておくべきこととか、それからやっておくべきことっていうのを学んでおこうということです。3つのコースを作りまして、でこれがですね、まあ、初級、中級、上級みたいな感じになっています。今回は初級コース、フレッシュというのを作りまして、先ほどちょっと出てきましたね、13時間ぐらいの、まあ、オンラインでの学習、練習になりますけれども、まあ、それを受けておいていただくと。で、その次にはグリーン、そしてさらにはフォレストというような名前で展開をしていきますので、この度ですね、よければぜひともそのグループに入っていただきたいなと。で個人のことはもちろんのこと、私はやっぱり企業がですね、こういったことを積極的に考えていって、自分の会社の社員の研修にしていく、または自治体の方がこれをですね、住民の方のみならず、もちろん職員の方に展開していく、こんな感じで広がっていったらいいなと。ちょっと長くなりましたけれども、はい、これが背景になります、はい、ありがとうございます。だからね、今日実は11月に行く南伊豆の町長がオンラインで、町長、あ、こんにちは。おはようございます。ありがとうございます。はい、目黒先生はじめ石川さん、大変ご無沙汰しております。ご無沙汰でございます。よろしくお願いします。皆さん、声が出てない？あ、聞こえますか？画面の、分かった、何を言ってるか、岡部町長のお顔が画面に出ていないということです。すみません。オンラインの皆さんは見えてるけど、リアルの皆さんは見えてないので、ちょっぴりだけお待ちください。なぜでございましょう。これ、設定。これを裏返す。これを裏返すのどうですか、もう、こうなったら。なんで出てないんでしょう。いや、あれはあれだからです。これを分かった。ああ、そっか。ああ、そうそうそう。素晴らしい。どうですか、すごい。すみません。すみません。ちょっとのお顔を見たかったら、ちょっと前に来ていただきたい。前空いてますので。はい。大丈夫。はい。はい。町長、11月にですね、はい、行かせていただきます。その前に準備を、はい、何回か行かせていただいていて、町の方とめちゃくちゃ盛り上がってるんですよ。はい、ありがたいです。はい、はい、社協の方とか、自治合の方とか、あと区長の方とですね、まあ、非常に盛り上がっておりまして、なんとかその大雨のたんびにね、南伊豆が大変かもってニュースがみんなこう出てくるんですけど、はい、町長は南伊豆の特徴と南伊豆の我々に何を期待するかっていうようなことをちょっとお聞かせ願えればと思います。わかりました。南伊豆町はですね、皆さんご存知かと思いますけど、伊豆半島の最南端に位置しておりまして、人口も今7500人ほどと大変人口減少がですね、歯止めがかからないという、高齢化率も 48% ということで、
若者が少なく高齢者が多いという町です。当然ですけども、この南伊豆町は三方を海に囲まれてますので、本年も台風の襲来と、まあ、最近では台風も大型化してますので、大変いつ災害が起こるかわからないというところ、それから今よく言われてます南海トラフの巨大地震につきましても、まあ、この2035年ですか、その頃をめどに来るんではないかというふうにも言われておりまして、私ども市長町長の中でも大変これからの十数年の間が心配されるというところです。で、南伊豆町は昭和49年に伊豆半島沖地震という大きな地震がありまして、多くの方30名の方が犠牲になられたんですけども、それからですね、大きな災害というのは起きておりません。ですから私その時は11歳小学校6年生だったんですけども、うちの今の役場の職員をはじめ、若い人たちは災害を体験してないですね。ですからその実際に災害対応がどのくらい発災した時にできるかというのは本当に、その時になってみないと分かりません。そして、本庁は先ほども申した通り高齢化率が 48% となっておりますので、災害が発生した後の復旧等ですね、もう自助、共助、公助、その自助、共助のところが大変心配しております。しかしながら34地区ある中での、地域防災会が大変各それぞれの地区で、住民の方を把握しているので、その辺のところを地元消防団とともにですね、まあ、災害復旧、一日も早い人命救助にもつながっていくのかなというふうに感じているところであります。どうぞ。ありがとうございます。ゆかさんまだ南伊豆に行ってないと、まあね、大変素敵なところなんです。美味しいし素晴らしいところなんで、まあ、僕らは楽しみながら南伊豆のね、そのハザードを感じて人々と知り合いになって、我々がもし南伊豆で何か起きたときに、どんな人的な素養を持ってして、持っていて、あと皆さんとコミュニケーションがスッと、行けるところまで町長やっときますんで。ありがとうございます。ぜひぜひ町長応援してください。まあ、もちろんでございます。ありがとうございます。ありがとうございます。まず日本で先駆けて、はい、南伊豆が手を挙げていただきました。皆さん南伊豆に拍手をお願いします。どうぞ。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。すごいですね。そうね、なんで南伊豆町なのって思われた方もいらっしゃるのかなと思ったんですけど、このやっぱり私たちの活動にの一番と一緒にやるよとか、できませんかっていうのを最初の頃からコンタクトくださっていて、うん、で実は多分これも大きいと思うんですけど、我々のメンバーって、まあ、東京ので動く人がやはり多い分、移動しやすいとか行きやすいっていうのも多少あったのかなとか、うんうん、あとはやっぱり今お話ありましたけれども、昨今 の、 気候の変動によって、前だったらそんなに大きくなかったこともね、一昨日ぐらいですかね、東京もすごい雨がいきなり降って、やっぱりおかしいなと思うこと増えてきてますよね。そんな時にやっぱり三方が海っていうのはいろんな意味でも、うん、なんかリスクも高いんだろうなと、まあ、そことまずやれるところまでやれるっていう、このプラットフォームがあるんですね。そうですね。だから まずスタートできたことですね。うん、まあ今日は本当に、2年間、うん、我々が準備をして、やっと9月1日にサービスが開始して、これから今ね、今日の段階で、ね、朝数えましたけど、まだ16人なんですよ。え、登録？はい。で今日皆さん多分入ってくれるから。ね、40人ぐらいまで、ね。うん、ね。で、宇賀さん、はい、この間僕ら目標を話したじゃないですか。大きな声で言っちゃいましょう。どのくらいでしたっけ ?4700 人。ね。47都道府県で100人ずついたら、これはね、ネクスト、要は今日って今月で100年目じゃないですか、はい、関東大震災、はい。で、ネクスト100年に向けて、僕らは絶対これをやりきるということをちょっと宣言しましょう。はい。はい宣言しましょう。まあ、一人でどうぞ。宣言。やりきるよ。言って。
4700人やりきるのに、まずは、今日来ていただいた方、みんなね、まあ、オンラインで見ていただいている方も入っていただいて、で、3人ぐらい、ね、仲のいいお友達や家族、とにかく助かってほしい人を頭に思い浮かべて、ぜひ、ぜひ一緒にやろうよと言っていただけるといいなと思うんですよ。ね、今日から我々も本当にうるさいほど勧誘します。なぜならば、家族や大切な友人が助かり、地域の人が助かる日本にしたいからですよね。どうです？そうですね、そのことは結果としてそのウェルビーングってものに、直結していきます。ウェルビーングって言葉は皆さん聞いたことある人も初めての人もいるかもしれませんけど、これからものすごく使われますし聞くと思います。日本語にするといい状態という意味です。 Well being、 いい状態、幸せとか継続的幸福なんて言われることが多いですけれども、まあ、それってどういうことなのかってそれぞれ定義があっていいんですね。ただやっぱり前提として安全であるとか安心であるとか今の自分の暮らしこれを守っていける、あとは純也さんおっしゃってくださった大切な人やっぱり守りたいですよねとなってた時に、自分たちで自分たちのことだけやるんじゃなくてやっぱり助けがある、そんな時にもう場所が違うんだけれども遠くからでも本当に家族のように、手を差し伸べてくれる、思いを寄せてくれるっていう人がいるということ、これお互いに本当に心強いことなんじゃないかなというふうに思うんですよね。なので、各、都道府県100人、まあ、これは一応概算での数字の目標ですけれども、本当にそういった意味で皆さんが協力してくださったら嬉しいなというふうに思います。でメンバーになるのには会員ですね、1000円いただいています。でこの1000円を私たちはもちろん有効に使わせていただきますし、その上でこのフレッシュという講座を、まあ、受けていただけたら平時の時に有事の準備ができている人たちというのが増えていく、これはもう 国全体にとってやっぱいいことなんじゃないかなと。でどうかですね、なんか眉間にしわ寄せながら厳しくやるっていうんじゃなくて、日々の暮らしの中でその働き方も柔軟にしながらですね、そしてやっぱりワーケーション地域に行ってやることが多いので、その行った先のね素敵な自然、さっきおいしい南伊豆町はおいしいって言ってましたよね。やっぱりおいしい水、おいしいお野菜、おいしい魚。脱皮エビって知ってます？知りません。南伊豆に脱皮したてのエビの干したやつがあって、ちょっと干したやつ、それを炙って食べるともう本当にやめられないです。いや地域ってそういうおいしいのがあるじゃないですか。ある、私もなんかさっき話聞いてて、ちょっと和歌山もさ、ね、分かるけど、紀伊半島もやっぱり三方をね、海だしってなると、行ってるところの地域にもぜひ入ってもらいたいなと思いましたし、きっと皆さんの頭の中にも、ね、ご自分のご実家だったり、よく行くところの、あれおいしいよってなると思うんですけど、そういうのさ、情報交換だってできるわけじゃないですか。そうですね。うん、あとね、今度11月にやる、その南伊豆での防災ワーケーションは、なんとふるさと納税で参加できますから。すごい。なので自分の枠の中のこうお金を先に預けていただければ、翌年戻ってくるお金でそれを実行できるというですね、特典付きでございます。そういうことをどんどん考えていきますし、講義だけではなくてみんなでつながってどうやったらこう次の動きにつながるのかとか、講義に対する質問だとか、そういうことをコミュニティを作る方向で、まだないんですよ。そこで頑張っていきますので、要は入る、学ぶだけではなくて、すごく機能する4700人を作っちゃうと思ってますので、皆さんぜひその仲間になっていただきたいなというふうに思います。あと、これって割とすごい形に今なり始めていて、よくコレクティブインパクトって言うじゃないですか。まさにですね、こう国の省庁
で、メディア、クリエイター、自治体、実践者、大学研究者、NPO とか、公務とか、ボランティアとか、ベンチャー、大企業、独立行政法人、みんなで一緒にこれをやろうっていうふうに、まさにこうプレイヤーが増えてきています。そんな中、まあ、首長官邸、デジタル庁、でまあ、これがあれですよね、デジタル田園都市構想という、費用をいただいておりまして、南伊豆町と一緒にこれを推進していきます。で、レディーボードはさっきの、クラウドファンディングを一緒にやっていったり、デロイト・トーマスという、まあ、世界で一番大きな監査法人、まあ、ここがですね、いや、これはもうウェルビーイングと災害と合わさってるのであれば、協力しないわけにはいかないということで、助成金をいただいてまして、今、まさにですね、こうみんなが一緒になってやっている感じです。まあ、で、ここにはもちろんこう、東京大学とか名古屋大学とか、いろんな大学、まあ、大学ってあんまりね、どこ載せられないんですよ。あ、そうなんだ。あんまり載せちゃって。何ですか？プロパティが厳しいらしいんですけど、まあでも一緒にやってることは間違いないんで、そんな感じ。あとはもちろん南伊豆町と、南伊豆町だけではなく、皆さんね、ここ、自治体募集してますよね。大募集中ですので、僕でもいいですし、ね、島田さんでもいいですし、ワーレスキューの知ってる方がいらっしゃったらですね、ぜひ声をかけていただいて、連絡いただければですね、いつでもミーティングをしてですね、どうやったらそれを実現できるかです。で、行って先乗りで結構調べるんです。どこが危ないかとか、どの人とどの地域とどうやったら一番その地域が知れるかとかっていうふうな事前調査をしてですね、計画をしてその旅をコーディネートしていくんで、ぜひそこをお願いしたいと思います。というわけで、目黒先生に喋っていただいたら、はい、ちょっと、いや、福和先生の話を、ちょっと皆さんにお聞きいただきたいと思います。皆さん、こんにちは。あ、また。今日はそちらの部屋に行けなくてごめんなさい。今ちょうど私、ハイレベルセッションの司会進行役を別の部屋でしているために、この画面を通して皆さんにお話をさせていただきたいと思います。お話しする内容は、災害対策を通して地域の未来を開いていこうという話であります。私たちの国は下の円のようにさまざまな災害に見舞われてきました。で、私たちの地域は、上のように地域には様々なあります。上のような地域がどんな特性を持っているか、そこに対して下にあるようなどんな、災いが来るのか、それをしっかり学ぶことによって災害に負けないような社会を作ることができます。私たち、一つの言葉として、温故知新という言葉がありますから、ちょっとだけ最近のことを、考えてみたいと思います。関東地震から100年、どんなことがあったかですが、関東地震が起きる前、ここにあるようなことがあったんです。見ていくと、地震と戦争が何度も繰り返しながら、第一次世界大戦まで至ります。この第一次世界大戦はヨーロッパで行われたので、日本は戦火にまみえられず、で、実は戦争特需でとってもお金をめくることができて、この頃、日本は大正デモクラシーというとっても豊かな時代になりました。この豊かな時代に、東京では高潮災害、日本中でスペイン風邪で40万人がちょっと地震がやってくる、さらに原敬が暗殺されるなんていう事柄が起きました。豊かだった、大正デモクラシーの時代に黄色信号が灯り始めた。なんだかこの様子って私たち今の時代と似てるような感じもします。そんな中、東京周辺で小さな地震がトントントンと起きました。そして100年前の9月1日、
この日本の国を大きく揺さぶった関東地震がやってきました。この地震によって、10万5千の命が失われ、国家予算の4倍のお金を失います。この後日本は奈落の底に落ちるように、こんな形でクーデターまで見せます。見てみると、地震が起きて帰宅臭くなり、地震が起きて帰宅臭くなりっていうようなことが分かります。そして中国と戦を交え、さらに1941年に太平戦争に突入。戦時下に地震が起きてきて、東東南海トラフ地震、東南海地震によって、日本は、戦争を続けることが苦しくなりました。だけれども戦争はやめませんでした。その結果、東京空襲、沖縄戦、そして原爆などで50万を超える命が失われ、敗戦、敗戦まで一気にいってしまいました。そして直後に台風、南海地震、台下、台風、地震、これで関東地震からの四半世紀です。25年、この25年を見ていかに簡単に社会が変わるかが皆さんお分かりいただけたと思います。どうも今この時代と似かけっているような気がします。災害はどこで起きるか分かりません。ですからこの国がちゃんと安寧を保つようにするために、各地の力をちゃんとしっかりさせないといけないんですが、残念ながら東京一極集中が進んで地方が疲弊してきています。なのでぜひ皆さんには地方に出ていって各地をとっても力強くさせていただきたいのですが、そんな時にちょっと、気をつけていただきたい言葉があります。寺田敏子が残した言葉です。文明が進みに従って人間は次第に自然を征服しようとするやしもしょうし、そして重力に栄え風圧水力に移行するような分布の造影物を作った。そしてやっぱり自然の防御を封じ込めたつもりになっていると、どうかした拍子に檻を破ったり、と盲人は大群のように自然が暴れ出して航路を倒壊せしめ、堤防を崩壊させて人命を危うくし財産を滅ぼす、その最高屈殺は元残りは自然に反抗する人間の細工であると言っても不当ではないはずである。この文章にあらゆることが込められています。右下の写真はこの文章が書かれた1年前、1933年に起きた三陸の津波によって全てを失われた太郎の町の写真です。この町に私たちは世界一の堤防を作りましたが、この堤防、残念ながら12年前の津波から人の命を守ることができませんでした。まさにこの文章の通り、自然が暴れ出して航路を倒壊せしめ、堤防崩壊させて人命を危うくし、という事柄が我々起きたわけです。ぜひ皆さんはこの謙虚さを持った上で、これからの災害に、乗り越えられるような町を各地で作っていただきたいと思います。各地にはそれぞれの歴史があります。皆さんがそれぞれの地域に貢献していただくときに、それぞれの歴史を学び、そしてそれぞれの地域の方々の気持ちを理解して貢献していただきたいと思います。例えばこれは私の住んでいる町、名古屋の町なんです。見ていただいて、向こうの方に山があります。そのすぐ手前に低いところがあって、そこに超高層ビルが建っています。この場所どうやってできたかというと、ここにある養老桑名四日市断層というところで何千回も地震を起こしてこの町ができました。どうやって町ができてきたかというと、ギュッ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 とこれを押していくと、左側が山になって右側が下がってきます。こんな風に向こう側の山が地震を起こすことによってできた。左側に地震によって隆起した山、そして右側に地震によって沈降した平野、その間にあるのが養老の断層で、どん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 沈降するので、一番低いところに木曽川流れが、揖斐川が流れていて、ここは海抜ゼロメートル地点。昔から人が住んでた場所はこの熱田台地上、
だから名古屋城松田神宮この上にある。だけど人がいっぱいここに集まっちゃったので、東京と同じように、山あいの方に町を広げ、平地の方に町を広げ、そしてその低地のところに超高層ビルをいっぱい建てたわけです。どうしてか、ここに駅がある。じゃあどうしてここに駅がある。それは蒸気機関車は煙を吐き火の粉を吐くので、江戸の人たちには意味嫌われるものだ。だから明治に通そうとした時は、町の中にクラッと叱られたので、この駅はできた時こんな感じだったんです。駅の前はズブズブ沼地のところに駅ができました。これは大阪もそうですね。田んぼ梅田、梅田に大阪駅がありました。東京の駅も日比谷の入り江を埋め立てた場所、ズブズブのところにある。こんなことを少し知っていると、皆さんが各地に出かけていったときに安全な台地の上のホテルに泊まった方がいいかなということも分かります。さて、こんな歴史を抱えた町はどういうふうにできたのか。当初は半分海だったんです。だから海の中に島がいっぱいあります。だから対馬とか三輪島とか長島という地名があるわけです。で、この場所で1586年に延焼の地震が起きました。つい最近テレビドラマで、養老、テレビドラマで、小牧長久手の合戦とか、あるいは地震が起きたとか、出てきたと思います。実はこの地震、養老の地震なんです。でこの地震によって大垣城が潰れました。大垣城には15万の秀吉の兵が集まっていて、家康を攻める準備をしています。この地震が起きたおかげで家康は命拾いをし、おかげで僕たちは今このドラマを見ることができるようになっているんです。そして家康は天下を取った後、実はこの地震で清洲城も大きな痛手を受けています。ズルズルの地盤の国。それでは大阪と戦えないと家康は考えて、清洲城を町ごと熱田大地の上にお引っ越しをして名古屋城を作ります。名古屋城は台地の西北端に作られました。そしてこの町は1660年と1700年に大火で燃えちゃいました。燃え広がらないようにするためにこの町の縦横に広い道を作りました。広小路と四毛道、こういった形で名古屋は高台移をしたり防災道路のようなものを作ってきたおかげで、1707年過去最大の南海トラフの地震の時、この台地の上にあった城下はほぼ無傷だったんです。で、そしてこういう町はもう一度南海トラフ地震に見舞われました。戦時下の東南海地震です。この地震の後、この町の人たちはいち早く町の復旧復興の計画を立てました。 GHQ が本格的にやってくる前に計画を立てていたおかげで、 GHQ に敷かれる前に100メートル道路2本を作るということを決めちゃっていたので、右下のように日本で唯一2本の100メートル道路を持っているわけです。実はこれは田舎っぺ名古屋人の密かな自慢なんです。で、石山さんは、名古屋締めを知るのもいいんですけど、密かなこの名古屋のシビックプライドを多少くすぐってあげると、名古屋の人たちと仲良く仕事ができます。どんな町もみんな、ちょっと、田舎っていうのは、閉じた社会なので、その人たちと仲良くするには、こんな町の歴史を知っていていただくといいと思います。で、先ほど申し上げましたように、今、日本の危機です。これから大きな災害がやってることが分かってます。それをうまく乗り越えて、より良い社会を作っていくという、災い転移で不となすことが我々に望まれているんです。これを実践するためには、彼を知り、己を知れば、百戦危うからず、という孫子の標語が大切です。彼を知るということは、それぞれの地域でどんなハザードがあるかということです。己を知るというのは、それぞれの地域がどんな弱点を持っているかということを知る。それを知ることで、どんなふうに直していけばいいかということを地域の人と考えていってほしいと思います。
で、その時には対極的にものを考えると同時に、実践はローカルなところでやるという、Think Globally、Act Locally という考え方が必要です。そしてそれをするとき、地域の人たちを主役にして一緒に活動していくことが必要で、地域の人たちがいい気持ちになってみんなで進めていくっていうお手伝いができるとすごくうまくです。そのために知っていることは、地域のシビックプライドを大事にするってことになります。ぜひ皆さんにはこれから地域の良さを生かし、生きがいがある持続できる社会を作るために、皆さんこれまで培ってきたさまざまな経験を生かしていってほしいと思います。ぜひこれから皆さん頑張ってください。どうもありがとうございました。いやー、もう本当に何て言いますか、今日防災国体で横浜国体に僕に出るじゃないですか。ほぼほぼこの目黒先生と小葉先生に、上から2番目のもう有名な先生方が、このチームワーレスキューを応援してくださる。これはもう間違いないことで、とてもありがたいことですね。岩さんどうです？福和先生の話でなんかこう心に残ったことって。はい。いや、すごいいっぱいあって、ね、まず、ごめんですね。まず、名古屋っていう場所、が例に捉えまくってましたけれども、その地形を見てですね、それはどんな風にできてきたのかという歴史、並びに、昔の方は、昔の人っていうのかな、それをちゃんとこう分かりながら何をどこに置くのかって考えて街づくりをしてきている。だけれども、やっぱり効率性だったり、自分たちのこの利便性っていうのを考えてたときに、本当は足元がちょっと危ないようなところにも、まあ、この人工的な構造物を作ってきてしまっていることから、やっぱりいろんなことをもうちょっと気をつけないといけないんだな。でも気をつけるには知らないといけないから、今日みたいな先生のお話があると、さっきちらっとおっしゃってましたよね、どこのホテルを取るかって言った時に、山の方 の安全だっていうか丈夫だって、なんかそこまで考えてたことないなと思ったんで、うん、やっぱり歴史土地知るということ、そして自分の身っていうのをきちんと自分で守るっていうこと、ついついなんか便利な方とか気楽な方とか綺麗な方とかに行っちゃうので、そこはより戒めいただいたなと思いました。なるほどね。僕はなんかやっぱりこうプロデューサーじゃないですか。だから成果とそれに対する被害とかお金とかコストとかちょっと大変気になるタイプでして、目黒先生と福和先生が同じように言ったのは、大きな災害の後に必ず政変だとかいろんなことが起きるということ、それと今福和先生の話の中にもありましたけど、関東大震災は国家予算の4倍って言ってましたね。4倍、今で言うと120億円ぐらいで、まあ、大体最終的に組まれるんで、約500億ぐらいがかかるっていうことですよね。500兆でした、かかるってことですよね。で、まあ、南海トラフに関して言うと、実は土木学会が、10年の積み上げで1400兆って言ったんですよ。もはや10倍以上のコストがかかって、僕らはそれを引きずりながら世界に越して戦っていかなければいけない、まあ、その時に被害をどのぐらい少なくするのか、それと、立ち上がるのをどのぐらい早くするのかということが、ね、関わります。そのためにもやっぱり人が死なない、それと、会社が存続している、地域が、文化が失われないっていうことを考えていくと、このネクスト100のチームワーレスキューが担うところが非常に大きいんじゃないかなというふうに思ってます。なので、我々の話はちょっと今日はこのぐらいにさせていただいて、質問、コメント、広くいただきたいと思っています。いかがでしょうか。はい。
来て。もうここに出ちゃった。はい、ランクマプロジェクトの陣森と申します。発表ありがとうございました。今回、会員向けのプログラムをスタートするということでしたけども、私の一別した印象としましては、いわゆる大学でやってるような災害がん関係のプログラムや、水文学関係との連携だったり、場合によっては、技術士の CBD 関係だったり、いわゆる災害対策系の継続的自己検査のプログラムにも仲裁してもらうとかっていう形でもっともっとご理解願う余地があるのかなっていうふうに感じました。やっぱり個人の自己検査だと、大塚しか来ないですけれども、いわゆる必修科目や準必修という形で組み入れてもらうことで、半ば強制的ではあるけれど、こういうところを、ちゃんと学ぶと自己検査とかでプラスになるよっていう形でご理解願えるっていうところは、結構出てくるのかなとは思いました。ありがとうございます。あのね、多分おっしゃってることは、フォレストって言ってですね、最終段階でもうスペシャリストを育てよう、ワーレスキューにこの人がいるからその地域にめちゃくちゃこう貢献できるグループを育てようとしておりますので、ぜひ手を挙げていただいてですね、我々と一緒に地域を助けに行きましょう。本当に志高くということで、私も千里の道を一歩からとは思うので、こちらとしましても、手を挙げるだけではなくて、そもそもすでに技術士の方とか大勢いる中で、能力があるのにないことにされる理不尽は嫌だとか、そのあたりで少しずつ、死にかけの外観を失ってないでいかくというところは、これはいいかなと思ってます。ありがとうございました。拍手をどうぞ。他に質問、ご意見ありましたら、ぜひよろしくお願いします。どうでしょうか。いかがですか。いかがですか。もうあと8分ぐらいです。ゆかさん、今日いかがでした。いや、とっても勉強になりましたし、それから、これからの広がりに、改めてワクワクできたので、具体的に本当にやっぱりメンバーが増えていくっていうことが非常に重要だなと、はい、というふうに感じました。なんか難しいことをやろうとしているわけではないので、何か、皆さんにとって、ちょっとやってみようかなって思えるようなこうきっかけをいくつか、いろんなコミュニケーションを作っていけるといいのかなと思って、今日みたいな場所っていうのは直接話もできますし、はい、なかなかそのご質問っていうと、日本の方は手が上がらないのはよく分かっているんですけれども、終わった後にご質問にガーッと並ぶとかよくありますね。はい、いつもだったらそれは私はやめてくださいって言うんですけど、今日は OK。はい、ですね。はい、今日はなんかもし終わった後にちょっと聞きたいんですけどとかあったら、もう大歓迎ですので、はい、いろんなこと聞いていただければなというふうに思います。はい、ありがとうございます。じゃあですね、お知らせが2つございます。はい、1つは、この後ね、館内の方にですね、ニュースパーク新聞協会さんがやってるですね、その時新聞は記者は情報はこの関東大震災の報道から、あと災害報道の大展示会があるんですよ。で、なんと館長と、編集担当の方がご案内いただける。15時半から我々と一緒にそこに来ていただければ、15時半に館内のニュースパークに来ていただければ、新聞博物館、ニュースパークに来ていただければ一緒に回れますので、ぜひ、この機会あんまりないと思います。で、実は、菅永さん、編集担当者、来ていらっしゃいます。一言、皆さんに、はい。
ちょっとどんな思いで、展示会を作ったか、皆さんにちょっと一言一緒に来てねというご案内を。このような場合に、ちょっと私の客店についてもご案内いただく時間をいただきありがとうございます。ニフパーク、日本大通りから直結の場所にありまして、今回ですね、当時のですね、新聞のですね、新聞社が伝えた紙面とか記者のルポとかですね、そういったものを紹介しながら、どんなことがあっても被災してでも新聞社は情報を伝えるんだという使命感とか記者の思いとか伝えるという本能のようなものを感じ取っていただきたいというのとですね、あと関東大震災の時にもいろんな流言とかデマが流れてですね、この東日本、阪神淡路、熊本地震と、いろんなデマが広がったということを踏まえてですね、こういった SNS 時代の情報のあり方について考える機会をしていただきたいと思っておりますので、ぜひ足をお見いただけますと幸いです。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。ありがとうございます。情報は人の命も助けますし、ただ逆もあり得るという展覧会と、すごいね、丁寧で、正直な展覧会になっているみたいなので、これは僕も大変今日楽しみです。で、みんな我々も行きますので、みんな行きますので、ぜひぜひ皆さん、バスに乗って、いただければというふうに思います。あともう一つです。はい、これは、Zoom でご参加の方もですね、ぜひですね、このアンケートの QR コードに入っていただいて、ぜひ、今日のイベントの感想、それとメールアドレスをいただければ、また我々から情報が届くという特典付きでございますので、ぜひよろしくお願いします。お願いします。関係者の方、何か伝え漏れていることはないですか？大丈夫ですか？はい。では、今日のイベントはちょっと早いんですけれども、終わらせていただきたいと思います。ありがとうございました。いや、楽しかった。ありがとうございます。ありがとうございます。ラインの方もありがとうございました。皆さん、ライブを。ありがとうございます。